How's it going, fellow adventurers, and welcome back to another Zero's Journey stream. And tonight we're diving back into SAO Gun Gale. Made a bullet, but yeah, you get it. Oh man, yep, time for some more anime and guns. Lots of dialogue. Not complaining, just it's been a while since I played an actual full-blown JRPG. Damn. Dialogue for days. Stuff shared out, try to do it. That more there, look. Naniko? Tanoshimi desu wa? Well, there are multiple reasons. Let's answer our question with a question. So desu wa ne. What do you do to yourself this time? Back to that outfit? If that's the outfit you want to wear, hey, say luck to the stream. If that's the outfit you want to wear, I won't say no. Twice you've chosen that outfit there, Vi. I need to buy some ammo. Okay, I'm pretty good on ammo. Hey, why not? Let's max it out. Any new outfits? No. Okay, that's all. That's right. That's all the DLC ones. Ooh. That's cute. Ooh, that's tempting, because I want my character to look like a badass. Oh, that's pretty hardcore. Buy it. I already have that one. 1.5 mil, lol. Keep forgetting about that. That's the one I'm currently wearing. Can't buy it. Ah, 98k for that one. It's tempting. Yeah, screw it. Now I just check my item. Okay, there we go. A bunch of blues, okay. No. I can't. Oh, I probably can always sell that to him. Okay. But that makes sense. Sell anything that's blue or lower right now. Okay, there we go.
red, sorry, not blue. Baby. What level am I right now? 35? Did you Uvi? Yeah, I did. Go to Kirito's room real quick. I got because his room is also a shop can kind of just be like, hey, what's up, bitches? And just kick the door in. Alright, not you. 新しい素材を探しに行かなきゃ。Fair enough. Oh god, that's dumb. Dumb. これで強い敵でも安心ね。I wanna do big damage with that. 他にもいろいろあるわよ。Moving abilities. Okay. That was all right. Not too bad. Whatever the fuck overclocking is. Okay, I don't have any plans for any of these. Can I just sort the ones I can? Color 変更はしてみた？全然違う雰囲気になるんだよ。Can't make much. Okay. Is anyone to talk to out here? You. Thank you.
First off, how much do I have, Dev? 1, 2, 3, 4, 4. Four or more. We'll see. Maybe multiple. Ikeruko. Yeah, sasuga ni hitori de wa kibishi ka. Huh? Ah, gomen. Skoshi kangae goto shitete sa. Kono mae, chotto kininaru kakushi quest o mitsuketa nda. Kōya no katasumi ni aru kōun no hate to yobareru basho. Soko ni wa kachi ga atta otakara ga nemutte iru. Chotto omoshirosou daro? Kimi mo hima nara issho ni itte minai ka?ただこのクエストはどんな報酬があるかわからないんだ。価値があったお宝ということは以前は価値があった。でもそう回すって実はなんてイベントかもしれないし、価値がなくても面白そうなアイテムなら見てみて。いつもなら一人で行くんだけどさ、目当ての場所はエネミーが多いんだ。 PK も少なくない場所だし、できれば相棒が欲しいなと思ったところに君が来たと。だよな。Yeah, say, 気になるよな。Let's go, Merc. 君ならそう言ってくれると思ったよ。よろ。クエストの情報によると、幸運の果てはこの辺りなんだ。お宝であれがどんな風に隠されているかわからない。気になるものがあったら何でもいいから教えてくれ。こういう時、探索系スキルを取っておけばよかったなって毎回。やっぱり戦闘や補助系スキルを優先しちゃうんだよな。君の足元にあるそれ、土やツタに覆われているけど、旧文明仕様のトレジャーボックスじゃないか。やっぱり君、I guess so. リアルラック高いんじゃないか。さあ、君がスイッチを押してみてくれよ。あ、でも待ってくれ。もしかするとトラップが仕掛けられているかもしれないから、やっぱり俺がやるよ。だ、行くぞ。ボックスが開いた。中に随分と古びたケースが落ちている。これはコインか。いや違うな、ポーカーチップだ。かなり高額のものみたいだな。ケースに刻まれているのは、宇宙一のギャンブラーを称え、これを捧げる。宇宙一なるほど。まだ人類が宇宙で活躍していた頃のお宝。宇宙にあるというギガラスベガスに俺は行けない。だからこのチップは使えない。確かに価値はないアイテムだな。うん、俺もそう思うよ。こういう仕掛けは無駄だと思う人もいるかもしれないけど、俺は好きだな。報酬が低くて効率の悪いクエストだなって思っても、いつも何かあるんじゃないかと思って引き受けたくなる。まあ大抵は骨折り損で終わるんだけどね。今回は骨折り損ではないか。実はカジノで大当たりした時にこのイベントのフラグが発生したからさ。もしくはけど、こっちの方が味があるな。二つに山分けはできないから、このコインは君にあげるよ。おお、ありがとう。そうだな、宇宙一のギャンブラーは俺だもんな。今度俺に楽しいクエストをいっぱい紹介するよ。また一緒に行こう。これはプレイヤーに囲まれてる。サニー、いや、ただのプレイヤー狩りならいいんだけど、俺たち目当ての可能性がある。ランキング入りのプレイヤー2人を倒せばいい稼ぎだから。奴らの準備を待つ義理はない。こちらから仕掛けて、と。はあ、終わったな。警部層の連中ばかりで助かったよ。でも、何発か被弾してたろ。全然致命傷じゃなかったみたいだけどさ。致命傷を避けるように動くのは基本だけど、弾道予測線が見えてから反応しては間に合わないこともある。なるべく弾道予測線を予測して動くといいよ。ああ、システム外スキルって言うと分かりやすいかな。誰だって攻撃するときは標的を見るだろ。だから相手の視線に注意してると、みんなにはそんなことできないって言われるんだけど、君は勘がいいし
できるんじゃないかな。それで貢献使いが増えたら俺も嬉しいし。ん？また新手か。せっかく人が楽しく話をしているのに。そうか、あいつら索敵チームで本体は後から来ているのか。まともにやり合ったら面倒だ。どこかに隠れよう。と言ってもろくな遮蔽物。な、そうだ、さっきのトレジャーボックス。扉が土やツタに紛れていて、あそこなら見つかり。君が先に入ってくれ。きついだろうけど少しの我慢だ。この辺か、石膏チームがやられた。ああ、銃声も響いていたし、ここでキリトにやられたんだろう。まだ近くにいるはずだ、探そうぜ。そうか、竹山、君のおかげで助かったよ。スキルやステータスだけじゃない、少ない情報からでも答えを導き出せる。君はやっぱり戦争。I mean, if you say so, bro. 行ったみたいだな。あいつらはグロッケンに向かうとか言ってたから、俺たちは予定通り人稼ぎしてから帰ろう。視界の広いところで警戒しながらやれば大丈夫さ。あのさ、さっきの話なんだけど、予測戦の話ではなくて、その前のお礼の話さ。まあお礼というより、君と行ってみたい場所やクエストがどうかな。さっきは返事が聞けなかったから。ありがとう。君もいつでも声かけてくれよな。狩りでも攻略でも。あ、面白ショップ巡りもいいな。これからもよろしくな。That was fun. 今日は一人？実は私もなの。そうだ、ちょっと聞いてくれる？都市廃墟エリアあるでしょ？そこにある廃ビルの一つが都市地下ダンジョンにつながっていてね、内部にある隠し部屋に過去の兵器研究の資料が残されているらしいの。どんな研究だったかまでは情報がないんだけど、うまくいけばすごい武器が手に入りそうじゃ。それでね、よかったら一緒に行ってもらえないかしら。 Everybody just wants me to go on a quest with them. ありがとう。一人だと何かあった時に危ないから、ちょっとこのできればみんなには内緒にしておきたかったしね。大した理由じゃないのだけれど、私のこだわりみたいなものかな。あなたが来てくれてよかったわ。今日は頼りにしてるからね。あった、ここがダンジョンの入り口だと思う。行きましょう。気をつけて。でもちょっとドキドキするね。見て、この辺り何かありそうじゃない。やっぱりこのオブジェクト、宝箱みたいな扱いになってる。中に何かありそうよ。やった、開いたわ。中にあるのは日誌かしら。武田院博士の偉大なる記録か。クエストアイテムみたいに。ふむふむ、やっぱりここは兵器の研究所だったのね。強力な特殊弾も随分製造していたらしいわ。これは期待が持てるわね。それにしても博士はちょっと変わった人だったみたいね。この研究によりいずれは世界をこの。さて、弾丸の保管場所はこの特殊実験室っていうところね。この走行扉を開けられれば鍵穴はないし、破壊もできそうにないし、もしかしたら近くに何かギミックがあるのかも。それ、制御用の端末起動したわ。当たりみたい。これで走行扉を開けられそう。あれ、待って、ロックがかかってる。いくつか質問に答えないといけない。いいね、ゲーム用語でゾックって何の略かわかる？ゾーンオブコントロールと、あとはマグネシウム。博士って武田院博士のことかしら。そうね、きっとそっ。よし、クリ、ありがとう。ずいぶん助けられたわね。さあ入ってみましょうか。わあ、弾丸がこんなにたくさん。私たちの銃に合うのもあるわね。やった、これでキリト君のこと
もっと助けてあげられるかな。え？ううん、違うよ。独占とかそういうんじゃなくてね、もっと機能的な話というか、実はね、私の銃とキリト君の銃って使う弾丸が一緒なんだ。だから私がいっぱい弾を持っていれば、キリト君が弾切れになってもそのまま融通できるわけ。それで誰かが助かるってこともあるだろうし、もちろん私自身が強くなることも大切なんだけれど、うん、もっと上を目指さなきゃね。それはまあね、そうすればもっとキリト君やみんなの役に立てるんだし、それに強いって言ってもそれはステータスの話じゃない？でも私が思っている強さってそれだけじゃないの。例えばキリト君ってね、どんな時でも諦めないで全力で前に進んでいくの。キリト君は本当に大切なことのためなら命がけで頑張れる。本当の強さってそういうことなの。だから私もね、キリト君やみんなのために頑張りたいなって思うの。あ、誤解しないでね。自己犠牲じゃなくて、誰かの幸せを自分の幸せみたいに思える、周りの人たちを笑顔にできるような、疲れた人を支えてあげられるような。ここに来たのも半分はステータスアップのためだけど、もう半分はみんなの助けになるものが見つかるかもと。実際に来てみたらいっぱいあなたに助けてもらっちゃったけどね。このクエストに来てまた少しステータスとアイテムは強化できたけど、私少しは強くなれたかな。え、あれ、私違うの。うん、違わないけど、ああもう恥ずかしいな。大切なお話があるの、聞いてくれる？今の話みんなには、いえ他の誰にも絶対内緒にしてね。ありがとう。さあ弾丸を回収したら出ましょう。今はちょっと体を動かしたい気分。ふう、空気が美味しいわね。ずっと地下にいたからかな。さっきは取り乱してごめんなさい。あんなに話すつもりじゃなかったんだけど、あなたって聞き上手なのかもね。でも本当にみんなには内緒にしてね。 I promise I won't。 多分みんな私の気持ちには気がついてる。でもそう思うと余計に照れくさいというか、まっすぐ目を見られないというか。笑わないでほしいんだけど、それでみんなに声をかけられなかったんだよね。まあともかくクエストは成功、二人とも無事、言うことなしね。戻ったら軽くお祝いしましょうか。いいお店紹介するわね。イエイ、ショッピング。パパ、あ、すみません、こんにちは。パパに御用ですか？今はパパもママもいませんけど、伝言があれば私が受けたまわります。そうですか。いいえ、特に何かある。本当は町で情報収集をするべきなのですが、私が一人で歩いていると少し目立ってしまうので。え、いえ、お構いなく。大丈夫です。私にとって待機時間なんてあってないようなものですから。知らない人についていっちゃダメって言われてますけど、あなたなら平気ですよね。行き先はお任せします。ここはガンショップですね。良い場所だと思います。ある意味では GGO の象徴とも言うべき施設ですから。私は、いや、銃を探しかい？いいやつがあるんだよ、中古でちょっと片落ちする。さあこいつだ。どうだい、安いだろう。
もちろん動作もバッチリだよ。ちょっと待ってください。その銃は弾丸の方がややレアで高価だったはずです。ある程度クレジットがかかっても必需品が十分に流通している製品の方が良いのではないでしょうか。おっと、お嬢ちゃんプロだね。おじさん可愛いアバターに騙されちゃったよ。ごめんよお二人さん、またな。行ってしまいましたね。可愛いって言われちゃいました。どういたしまして。私がお役に立てたなら嬉しいです。気にしないでください。もともと皆さんのサポートをするのが私の役目ですから。あ、でも一つ質問してもいいですか。子供には反抗期というものがあると聞きました。大切な成長過程の一つだ。私もパパとママに反抗した方が良いのでしょうか。I mean, I won't stop you. そうですか。ではもう少しそろそろ行きましょうか。他にも行きたいところたくさんあるんです。今日はいっぱい歩きました。ありがとうございます。あなたと一緒にいる間、私はずっと楽しい気持ちでいられました。パパやママと一緒にいる時と似てますけど、ちょっと違ってて、まるでストレアといる時みたいな。あ、ストレアは私の後から生まれた AI なんだから、はい、お姉ちゃんですね。今日はたくさん一緒にいてくれてありがとうございました。お姉ちゃん、 Damn it. You're fucking cute. 初めてのことがまた増えちゃいました。今日はもう遅くなっちゃいましたけど、また明日お会いしましょうね。What's up, bro? Oh, yes, hey. Come take a. Oh boy, we got client in here. What is he gonna say this time? Huh? Yeah. Yo, 元気そうじゃねえか。これはいいタイミングなのかな。さあな。いやな。俺たちはエギルが見せたいものがあるっていうか。何しろエギルだもんな。悪い話じゃないんだろうけど。財布に厳しいことも多いからな。おいおい、ご挨拶だな。俺は顧客に損をさせるような不義理はしないぞ。You just like to take advantage of your friends, right? なるべくはってことだろ。悲しいことだが、商売に絶対はねえからな。まあ、ちょうどいい。3人ともこっちに来てくれ。It's okay. Respect the hustle. お得意さんに耳寄り情報をプレゼントだ。さーてお立ち合い。こち防具としての性能もさることながら、この洗練された外見はどうだ。美しいスパイクとショルダーアーマー、縦髪も凛々しいホーンドヘルム、レアリティも高ランク。こいつを装備すれば一躍時の人は間違いなしってもいいよ。ああ、おう、どうだ、欲しくなっただろう。ここで売ってやってもいいんだが、何しろレアものだから相場ってやつが当てにならねえ。データ面から一応の値付けはできるが、どうせなら付加価値ってやつをつけたいな。うん、まあ使い心地とかのレビューがある。うん、あとはあれだ、似合うやつに着こなしてもらうってのだな。やっぱよ、かっこよく装備されてるものは欲しくなる。ほう、なるほど。ちょうど今4着あるしな。みんなでこいつを装備して狩りに行こう。もちろん手間賃は出す。どうだ、頼めるか。 I'm interested. Hell yeah. 俺も乗りかかった船か。レベリングにもなるしな。3人とも助かるぜ。行き先は荒野エリアで決まりだな。Oh my god. Hey! Hey! See ya! Egil のやつ、すごい企画だな。炎を振り回してるのと勘違いしてるんじゃねえだろうな。
銃だぜ銃。さあさあもっと張り切っていこうぜ。せっかく来たからにはたっぷり宣伝しないとな。ああそうだな。てえ、キリトよ、お前は一応剣だから様になってるよな。このかくらい、お前ももっと声出せ。あ、わったよ。おら、どけどけ、クライン様のお通りだぜ。せい、へっ、へっ、レアドロップでも落としやがれ。そう、君も頼む。よし、いいぞ、行くぜ。なあエギル、結局あのアーマーどうなったんだ。うん、どうやらマニアの目に留まったらしくてな。ちゃんと儲けたん。俺もお前たちのおかげだ。ああ、俺たちが役に立った。おうよ、こういうのはお互い様だからな。そうだな。何かとは言っても口約束で礼を済ますってわけ。なんだ、分け前でもくれるのか。マジで、俺欲しいレアアイテムあるんだよ。まあ直接クレジットってわけじゃねえがお前たちなら特別に仕入れね。いや俺たちじゃ販路がないから売るのは難しいぞ。切ればいいじゃないか。なんだと。あれ着て町に出れば注目の的だから。いや俺はいいよ、今の服に愛着あるし。そうか、ならクラインはどうだ。いや俺もちょっと。あれ着てれば新しい出会いがあるかもしれないぞ。いやしかし。You almost got you there, Klein. お前も欲しくなったら言ってくれよ。ちょ、もっとも先に在庫がはく。I'll buy it. All right, who's next?いらっしゃい。こんにちは。どうしたの？私たちがいるのが不思議よ。騒がしくてごめんな。さっき俺たちでクエストを済ませたところなんだ。でみんなで祝勝会ってわけよ。こらこら、反省会だったでしょ一応。でもクエストは大成功でしたし、反省も大切ですけど息抜きも必要ですか。一理あるわね。次に活かせる情報はもう大体出し終えた。私もシノンさんに賛成です。検討が必要なことは検討した。そっか、ならもう祝勝会でいいんじゃないか。ほら君も来いよ。ユイちゃんもこっちにおいで。相変わらず仲いいわね。ま、私もお祝いには賛成だけど。ああはい、そうですね。いやしかし GGO ってのは面白いな。銃ってのも使ってみるとなかなかのもんだぜ。そうね、注意深さが報われる。いい世界よ。アップデートしたばっかりでチャンスも多いしね。本当にこんな世界もあるんですね。私はサブマシンガンがお気に入りです。シリカちゃんそれ得意だもんね。リーファちゃんはどう？私ですか？さっきからちょっと上の空みたいだったから。そういえば最近リーファたまにぼーっとしてるわよね。もしかしてなんか悩み事？そんな悩み事なんかないです。最近飛んでないなって。そういえばそうですね、 ALO ではいつも飛んでいましたからね。そうなの、 GGO は好きだけど飛べないのだけは残念で。 ALO は妖精たちをアバターにする VRMMORPG なんだ。特に大型アップデートで飛行時間の制限がなくなってからは自由に空が飛べたんだ。リーファちゃんは飛ぶのが好きでね、しかも上手だったの。速度もすごかったし、それに精密なのよね。空中でダンスまでできてたし。
UFG なら対空時間も対空距離。確かに UFG を使ってると飛んでるみたいに見えるわね。いいじゃない。試す価値はありそうだな。いいの？羽と UFG 原理から違うから体感にも差が出そうね。どんな感じだったか後で教えてね。では急げです。早速やってみましょう。いっぱい空を味わって。改めて見てみると GGO って高層。これならかなりの高さまで行けそう。よろしく。上がった。すごい加速。体が風を切っていくこの感覚、すっごく久しぶり。まだ上がれる。よし、てっぺんまで行っちゃえ。ここが一番上だね。やっぱり飛ぶっていいな。ありがとう。私ね、ALO が大好きだったんだ。 ALO は妖精同士が覇権を争ってる世界でね。そこでは自分の力で空が飛べたの。私それに夢中になっちゃった。もっとうまく飛べるようにっていっぱい練習してね。スピードホリック。 ALO の真っ暗な夜を月に向かって飛んでいると、体と一緒に心の中も軽くなっていくみたい。あれは妖精の世界、ALO の中だけの魔法みたいなものなんだって思ってた。でもね、今あなたと UFG で飛んでこの世界の風だって私を解き放ってくれる。この赤い空は広くて高くて途方もなく遠い。それにしても高いところだよね。私 GGO でこんな高さまで来たのは初めてかも。ごめんね、なんだか急に恥ずかしくなっちゃって。久しぶりに空に出てちょっと舞い上がってたのかも、空だけに。私が滑って落っこち、地上に到着っと。ありがとうね。やる気が出てきた。え？だって私も UFG 欲しいもん。あなたがゲットできたんだから私にだってできるはず。手に入ったら一緒に飛ぼうね。Sure. Flying around would sound fun. Get around like Spider-Man. ほら、アスナ、装備は揃えた？銃は剣と違って弾丸なしじゃ役に立たないんだから。任せてるって。ちゃんと整えてるわよ。リズこそ救急治療キットは補充したの？もちろんよ。消耗品の補充なんて基本も基本だもん。ちょっとこっち向いて。はい、お、いい感じ。ありがとね、アスナ。いらっしゃい。こんにちは。私を誘いに来たのかな。ま、ちょうどいいとこだったかも。お、リズったら。ね、これから狩りに出るところだったの。そろそろチェックも済むとこ。よかったらあなたもどう？ Sure. Time to make some money. お、即決。私そういうの好きよ。じゃあちょっと高いところから辺りを確認しましょう。変なエネミーがいても困るしね。なら、うん、あの岩場がいいかな。あれはプレイヤーね。みんな実弾銃を持ってる。多分 PVP スコードロンだ。どうしよっか。先に見つけられたからこっちが有利ではあるけど、私はちょっと嫌だな。え？ほら、私たちはエネミー狩りのつもりだったから準備の段階で不利なわけだし、別に装備に困ってるわけじゃないから、プレイヤーから銃のドロップを狙うこともない。でも。But still, it's PvP. おやおや、バーサクヒーラーさんは血に飢えておる。 Yeah, see, Elizabeth gets it. 別にそんなことはないけど、まあそうね。そうしましょう。あの人たちの進行方向が君もいい？
All right, I'll follow your lead. ありがとう。じゃあ早く離れましょう。ねえ、リズ、もしかして GGO の PVP 苦手なわけじゃないけど、なんだかうまくいかないんだよね。こうビニール袋越しに銃を持ってるみたいな。照準がちょっとだけブレるような、トリガーがほんの少しだけ重いような、そんな感じ。変な話よね、ハンマーで叩くよりトリガーを引く方が簡単そうなものだけど。銃器を使うのが合わないとか？まさかまさか、銃って装置として見るとなかなか複雑で面白いのよ。カスタマイズを考えてて、ふっとタイマーを見たらすごい時間経ってたって。いけない、大声出したら気づかれちゃうそうね、回避って決めたからには成功させないとね。ここで待ってて、ちょっと向こうを見てくる。うん、私さ、プレイヤーを打ちたくないんだよね。自分のことなのに多分なんて言うのは変なんだけど、人に銃を向けた時のあの感じはきっとためらいなんだと。でもね、なんでためらうのかは正直よくわからないのよね。だから自分でもどうするのがいいのか。みんなには内緒よ、こんな曖昧な話聞かされたって困る。アスナ遅いわね、何かあったのかもしれないし。あ、リズ、アスナどうしたの、遅かったじゃない。それが何か気配がある気がして、あたりを確認し、でも何も見つからなくて、戻ろうかどうか考えていたところなんだけど。アスナに限って気のせいなんてことないと思うわ。えっ、アスナ狙撃よ、サンジの方向少し上、予測線が出るはずだけど警戒して。アスナその足、うん、さっきの射撃でしばらくは走れないわ。仲間と合流するのを待っていた。とにかく救急治療キットを。アスナ撃つわよ。ええ、あっ、でも急所に当たらなくてラッキーだったわね。これならしばらく持ちこたえ。違うわリズ、ラッキーじゃない。ん、急所に当てなかったのはわざと、私を足手まといとして残すため。こういう戦術聞いたことが。生きていれば助けが必要になる、そうなれば残りのメンバーも仲間を救いたいっていう気持ちを利用した獲物を逃さないための罠だから、きっとすぐに襲ってくるわ。そんな、リズよく聞いて、すぐに離れれば相手の裏をかけるはずよ大丈夫、手は動くもの。もっと安全なところから。許さない、リズ絶対に許さない。誰かを助けようとする気持ちを利用するなんて。おーすね、アスナここにいて、私が何とかしてあげるからね。ええ、お願い、二人でアスナを守りましょう。さあ次は誰。リズ落ち着いて。何言ってるの、落ち着いてるわよ。って、あれ、うん、ごめん、ちょっと頭に血が上ってたわね。ありがとうリズ、助かったわ。ほら、よかったよかったよアスナ。あなたもありがとう、切り抜けられてよかったわ。動けるようになったから追撃もできるけど、どうする。もういいや、今なら負ける気はしないけどね。逃げる相手を後ろから撃つなんて嫌だもん。正面から来たらまた相手してあげるわよ。そうねリズは優しいな。ん、やめてよ二人とも。やめない、嬉しかったんだよ。二人でアスナを守りましょうって言ってくれて。ああ。よしよし、いい子いい子。もうどうしてこうなったかな。二人とも笑わない。ほら狩りは終わり、早くグロッケに戻るわよ。Someone's just a wee bit embarrassed. Be good. Be good.
almost done with all this chatting, you know. I just looked at this. I've already been playing for 45 minutes. Okay, RPG. 楽しみ。そうですわ。A few hours later. マスター、マスター、この前の恥ずかしいという気持ちについて質問ですわ。この前クレハが言っていたのです。失敗を見られた時じゃなくても恥ずかしく思うことがあると。それは普段の自分とは違う一面を見られた時だそうです。例えばいつもと違うコスチュームを着たと。この前マスターが私と一緒に寝た時に恥ずかしいと言っていたのは、でもあの時別に普段と違うことは何もしていませんでしたわ。ですから教えてほしいのです。マスターはあの時どうして恥ずかしがった。なんで教えてくださらないんですの。それも恥ずかしいからベビーなのです。もう私は頭がこんがらがってきましたわ。でも諦めませんわ。今日もマスターと一緒に寝ます。そうすれば真実に近づけるかもしれません。 You know, phrasing would help. マスター、ダメとは言わせませんわ。一緒に寝てください。 Again, phrasing. ありがとうございます。あら。Phrasing. Right, let's go shooting. What quest do I have? So I have the main quest of go to the old south from the underground labyrinth.Okay. A two treasure quests. Let's grab some more. More would be nice, right? Now let's weapon shot. So let's check out treasure quests. A bunch from the new area. Might as well just grab them.A new unique. A new hunting quest. The delinquent. Let's do that one real quick. Oh, yeah. Who's in my party right now? Obviously, Vi. Gambaroze.私に任せて。Yeah, seriously, there's only like 2 to 3 healers in the entire game. What the fuck? Vi's a healer right now. There's Ozna. And Seven. Those are the only 2 healers in the actual game. That's fucked. お願いします。
Yeah, I should probably equip, No, my strength isn't good enough. Son of a bitch! Well, shit. Alright. Okay. Nice looking sniper. Bolt action. God, it's cut. That'll do. I got no choice. That's pretty cool. What the flak suit? Ah shit, I didn't mean to go to the actual customization. That's when I changed the color of my outfit. Back up. How do I do that? We're gonna have to talk to someone. I might as well save real quick. I'll figure it out later. Apparently, there's still someone I need to kill in this area. I think about it, I should take my sleeping pills. Yeah, I'll take a couple extra, just because I'm taking them pretty late. You. Oh my god. Please.
食え。すごいすごい、クリーンヒット。ありがとう。ありがとう。もっとやれますわ。いいじゃない、すごいですわ。バフだよ、やっちゃって。大活躍じゃない。ありがとうございます。賞金首発見。バフマン素晴らしいです。グレネード、気をつけて。弱ってるわよ。ピース、大活躍じゃない。ピース、ピース、すごいですわ。弱ってるわよ。今がチャンス。 Hey, lay off my Kool-Aid。 最高ですわ。なかなかでしょ。Get him, Kirito. Fuck him up. Get bagged.We're done here. Amasu, okay. 大活躍じゃない。照れますわ。応援してますよ。サポートいたします。アファシス、期待しててよ。Sound of her in her first few games and Joe. No other maid. Easy, you only go down there. That. Are you sure I can do that? What quest? What level is this quest?Level 25. Okay, I'm gonna trust you on that. Can I put like a marker? So I know I'm heading the right direction. Aha, I see.I was going grenade happy, Jesus. Okay, those guys are only level 20. Okay, good. I remember running to like level 50 guys. We got bees. We got bees.
ってるわよ。今がチャンス。行く。ナイスプレー。キリト、なかなかでしょ。見つけた。Of course, more bees. 頑張るわ。どうってことありません。弱ってるわよ。今がチャンス。いい動きだね。任せて。バグですわ。大活躍じゃない。出ますわ。すごいな。投げる。投げる。弱ってるわよ。今がチャンス。グレネード行くぞ。すごいな。Good job! That's good name throws. ありがとう。弱ってるわよ。今がチャンス。ミーツライス。サポートするから。手を貸して。素晴らしいです。ありがとう。弱ってるわよ。今がチャンス。大活躍じゃない。ありがとう。Good job! キリンド。え、アファシス。大しててよ。Kill the Queen!よし、次。はあ、当てる。エネミーがいるよ。無事に到着したな。どうだ。弱ってるわよ。今がチャンス。グッジョブ。任せてよ。Yeah, sniping with a pistol. すごいな。弱ってるわよ。今がチャンス。Jesus。俺たちの勝ちだな。弱ってるわよ。今がチャンス。大活躍じゃない。弱ってるわよ。今がチャンス。使うぞ。いいじゃない。弱ってるわよ。今がチャンス。大活躍じゃない。任せてよ。大活躍じゃない。サンキュー。もっとやれますか。I thought this was supposed to be a hand cannon, but it literally just goes ピュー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 。見つけた。I'm forgetting I can swap the sides. トレジャーボックスがあるぜ。弱ってるの？今のチャンス！最高ですわ。Cool. エネミーだ。It's in the lighthouse. どうってことありません。決まった。すごいじゃない。ありがとう。最高ですわ。弱ってるわよ。今がチャンス。それでおしまい。That was a nice crit.
certain group of people who really like pictures. Pictures on fire. Let's check the sand, I guess. Where the hell is this thing I'm supposed to get finding? I have to look at what I'm supposed to do with this quest. In the lighthouse, but I don't think I can get into the lighthouse. Nice play! I don't get it. I don't like it.
Okay, it's about... Nice play. No idea where this one's at. You guys can take care of me. Fine. Running, you boy. Wait, can't I just do this? Once it reloads. Aha! Fast travel points. You wanna go, bitch? Let's go! Have a mind. Up here too. That's a little booty room. Okay.
Uriha? Yeah, however you say your name. Got that. Need to continue forward. I mean, I technically do, but I can just fast travel to the point I need to. South. Damn.
しみですわ。グレネード行くぞ。弱ってるわよ。今のチャンス。終わった。エネミー発見ですわ。スナイパーです。Kill on the bee back there? What the hell? Oh, hello! Let's kill this fucker! Let's go! Good job! Fighting a fucking mech? What the hell? Oh man, that's a slowdown. Hard to see you when you're so fucking high up. I can't even look up high enough to shoot you.動きだね。任せてよ。弱ってるわよ。今がチャンス。すごいですよ。Yeah, get fucked, buddy. You're a badass observer. マグですわ。アファシス、期待しててよ。好きならすごいじゃない。あ、頑張るよ。ありがとう。どうってことありません。頑張るわ。エネミーがいるよ。やるな。弱ってるわよ。今のチャンス。サポートするから。すごいな。弱ってるわよ。ゲットム。今のチャンス。楽しみですわ。おしまい。素晴らしいです。アサシス。Bees。Scorpions, huh? Yosh, tsugi, kore de oshimai. Wow, okay.Big dense ass city. I like that. Where the fuck are you going hella fast? Where the hell are you going, boy? Oh. Ooh, on her dead, damn.
弱ってるわよ。今がチャンス。最高ですわ。使います。もっとやれますわ。どうってことありません。Soriha, what the hell are you doing, girl? Why are you attacking something that's... You're supposed to be attacking my target, not attacking random assholes. See, you added a mini-boss into an already boss. Alright, let's kill this boss first. Alright, now we can focus on this crit. You're an idiot, girl. You're a fucking idiot. See what you did, Kurt? You see what you did? See what your idiotic shit did? Lay off my Kool-Aid, bro!
ってるわよ。当てれば、チャンス。バカよ、当然ね。やっちゃって。弱ってるわよ。今がチャンス。いい動きだね。任せて。もっとやれますわ。最高ですわ。アサシス。ありがとう。おね。よし。次。弱ってるわよ。今がチャンス。おしまい。あーよくならない。弱ってるわよ。今がチャンス。最高ですわ。やるな。アサシス、助かった。ありがとう。グッジョブ。キリト、照れますわ。これなら。弱ってるわね。今がチャンス。スナイパーだ。隠し警戒。弱ってるわよ。今がチャンス。素晴らしいです。寝れるな。頑張るぞ。期待しててよ。弱ってるわよ。今がチャンス。グッジョブ。ありがとう。ありがとう。弱ってるわよ。今がチャンス。いい動きだね。ヘイトが集まってきてる。She's focusing on her. She is the tank after all. Kirito! 無事に到着したな。やるわよ。弱ってるわよ。今がチャンス。ありがとう。頑張るわ。もっとやれますわ。そこね。Where's all these stomps coming from?いい動きだね。くらい。隙だらけ。やっ。Hidden Seeker。何か？そうだね。Bro. Oh, what the hell? What bullshit is this?来るよ。
Enough. Now he's enraged. Who the fuck threw smoke? Must have been him. Mina, keikai taisen! Yowatteru wa yo. Almost there. We're on his final health bar. Oh, hi. Kirito, are you just being a dick? Okay. That's kind of fun, I won't lie. Fucking armor from hell. Fair enough. Alright, fuck this guy up. Kinda like a three phase bot. Gotcha, bitch. Get bagged. Okay, let's do a fallback. Or not. Victoria, who the fuck did you? Who did you? Oh, you little bitch. まあ、当然ね。相手にならないと見せる。できない。注意。どうです。
I gotta kill 5 of those? Okay. なかなかでしょ。ありがとう。大活躍じゃない。嬉しいですよ。ありがとう。弱ってるわよ。今がチャンス。大活躍じゃない。ありがとう。決まった。素晴らしいです。アファシス。到着っと。And a new fast travel spot. Gotta take this fucker down. 素晴らしいです。アファシス。当てる。ありがとう。Bunch of good free damage. いい動きだね。任せてよ。これなら。弱ってるわよ。今がチャンス。素晴らしいです。止め。投げる。ダウン。元気に対応。イケメン。います。最高ですわ。それでおしまい。Actual players, I see. Cry. Buff だよ。気をつけろ。やっちゃって。Nice. Yes. Nice. Level up. Level up. まだまだ強くなるわよ。Nice. Nice. Hopefully, that should be enough points for me to get.マスター、まだまだパーツが足りません。このままではアファシスとしての機能を完全には発揮できませんわ。そうは言っても手がかりが全くないのよね。どうしたものかしら。きっとどこかのフィールドに落ちているはずですわ。今から探しに行きませんか。とは言ってもね。どうする。アルゴさんならベースステーションの近くにいるはずよね。Let's go talk to an info broker. A voice. Need to remember what I need to equip it. 33. Okay. That's easy enough. Done.
I'm gonna learn. Oh, I can learn Star Splash, Bulletproof Strike. See, now I can probably start using this shit. Making this build. My high speed step can be performed twice. I'm unable to move and increase damage. Hold the button to extend duration. That could be useful. Let's buy that first. Set up this stuff. Sweet, sweet, sweet. I have you set with a shotgun. I should probably buy you some skills. Okay. Be my healer. Thank you.
Healing bullet. I should actually see if I could get. The item, that's the top I got. That's funny. I got my mail. More floating shells. Bunch of treasure. Treasure hunt. Hunting quest. Go back and do a little bit more shooting. Well, I guess we'll just do some dialogue. I just looked at how what time it is and. Naniko? Tanoshimi desu wa? Master! Taking my Android on dates. Yeah. Dialogue. Hey, Pharaoh, how you doing, man? I'm doing all right. すごい景色。GGO って廃墟が舞台だけど、朽ちたビルや荒野が夕日に照らされると、こんなに幻想的になるなんて、本当よね。そういえばさ、前に、何のことか覚えてないの？もう何よそれ。でもまあいいか。
今はただ一緒にこの眺めを楽しめてればいいかな。 Well, of course. あったね。屋上から二人で夕焼けを眺めてた。ねえ、私があんたをこのゲームに誘ってなかったらもう二度と会うこともなかったのかな。そうだよね。でもどっちだったとしても私はこの再会を、だから、ああごめん、今のなし。なんでもないよ。いつかその時が来たら。それまでは内緒ね。Keeping secrets now, are we? あら、もう。ねえねえ。やっぱり隣で寝るのは恥ずかしいわね。ちょっと狭い気もするし。何よその目。確かにこれはあんたのベッドだけどさ、私が先に寝たの。普通先に寝たもん勝ちじゃない？ま、whatever helps you sleep at night, I guess. 一緒に寝ても別に気にすることじゃないよ。それに小さい頃はよく二人並んで昼寝とかしてたような気が。そう考えると悪くないかも。はあ、なんかあんた寝相悪くていつも私のこと蹴飛ばしてたでしょ。え、それは逆だって。違うわよ、私そんなことしないわ。え、私に足毛にされながら寝てる写真が、oh, あんたの家に。 the tables have turned. そんなの信じないんだから。やっぱり隣で寝るのはさっさと出てって。さあ早く。え、結局足毛にしてるって。あ、oh, man, I'm sorry to feel like you're kind of in a half 50-50 state.君のアファシスの情報か。かなり特殊なタイプだから。お友達価格でお願いします。じゃあ3割増しだな。友達のために大枚を払う、いい話じゃないか。3割増しはともかくとして、始めたばっかのあんたにそんなお金の余裕はないわよね。いいわ、ここは先輩として私が出しておいてあげる。いいから。情報量が浮いた分、少しでも装備を、あんたが強くなってくれないとパートナーとしても困るんだから。それに確かにあんたのアファシスの話ではあるけど、同時に私たちに。というわけでアルゴお願い。毎度あり。それじゃあ取引と行こうか。価格は、あら、思ったより安いわね。さっきのネガハルヨはどクレハの思いやりに免じて負けておいたよ。っていうのは冗談で、oh, nice、正確な情報ならレア武器3個分くらいはもらうよ。けど残念ながら今は品薄でね。今回教えるのは裏が取れていないネタなのさ。オイラは基本的に自分で確認が取れた情報しか売らない。だいぶお困りのようだからな。お姉さんの推測でよければ安く売ってあげるよ。アファシスのパーツ集めに関するクエストは一部のプレイヤーにしか発生していないな。でもなんでなんだろうな。アファシスの機能は多彩だけど、ここからは推測なんだが、もしかするとアファシスにはプレイヤーの成長をサポートする機能もあるのかもしれない。ザスカーが何を意図しているかはわからないけどな。そう考えると君たちが次に行くべき場所、あそこじゃない？この前解放したばかりのオールドサウス。ああ、そこなら確か封印されているダンジョンがあるぞ。ついでに封印の解除に関する情報もつけておくよ。メール送っておくから。ありがとうございます、アルゴ。まずはキリトさんたちに報告よ。また強敵がいるだろうから準備は念入りにしないと。
やったわね。また SBC フリューゲルに一歩近づいたじゃない。First, you need to beat the boss. Shouldn't be too hard. ずっと大事なの。気持ちはありがたいけど、レイちゃんにそんなこと言われるとちょっと複雑な気持ちね。え、これを私に？あら、こんなところでどうしたの？シノン、それがね。え、あの装備を手に入れたの？信じられない。本当に存在したのね。ねえ、もう装備はしてみたの？もしこれからだったら私にも興味はあるよ。伝説の装備の噂はスクレハへのプレゼントだもん。心のこと？いや別に。スクレハ、マスターからのプレゼントは嬉しいですか？あ、私は検索完了しましたわ、マスター。この近くの更衣室で。私を無視してんじゃない！もう、それじゃあ行くわよ。そちらは逆方向ですわ、クレハ。分かってるわよ。でも確かあのシノン、どうしたの？ごめんなさい、クレハ。それじゃあ着替えてくるわね。覗かないでよ。大丈夫ですわ、マスターはそんなことをする人ではありません。しませんよ。ま、信じるけど。ちょっと二人とも待っ、あちゃ、ちょっとあんたたち。クレハ、異常事態ですか？安心してください。でもクレハ、それはかなり露出の多い装備ですわね。それを着て外を歩く。ちょっと、わかってるなら見ないでよ。これを着るのにはちょっとと勇気がいるわね。誰もそう。マスターのおかげでまた一つこの。だからそんなことはいいから。Okay, I got more dialogue with her, but first let's head back and save.Also, I think we're gonna go ahead and call it a night on this stream. Now's a good time to stop. And I've hit my 2-hour mark. Oh, that was a good run. A lot more dialogue. Probably about half the game was dialogue, or about 60% of the game was dialogue. The other 40% was combat. anywho, I'd like to take this time to go ahead and thank Sin and Pharaoh. Thank you guys for coming in and chatting with me for just a little bit. If you enjoyed the game.That all being said, everybody, this has been Zero. You all have a beautiful day or night. And that, my friends, is not optional.